この道50年以上という店主の熱い指導にお坊さんの表情も真剣そのものです。どうですか、今の出来栄えとしては何点ぐらい？90点ぐらい。いいや。結構これやと。こんなんで90点とか言うからね。誰でもそうだよ。